こんにちは。こんにちは。どうも、合唱団バルトゥの指揮者の佐藤です。はい、エストニアのベハカウペテッテやラプセバネマテコールの、上田彩香です。はい、よろしくお願いします。お願いします。今日は夕焼け小焼けお月様の作曲者、編作曲者の西村秀幸さんのことにうん。ついて、ちょっと私と上田さんで、彼の思い出話のようなことをちょっとしようかなというふうに思っています。簡単に説明すると、西村さんは、愛媛県出身で、うん。その後、日本大学芸術学部の作曲家で勉強して、その後、エストニアに留学。うん。あれは作曲で留学したんでしたっけ？合唱式？作作曲かな？曲じゃないですか？作曲だね。うん。なんかそうだ、グスタフ・エルネサクス作曲コンクールか何かで入賞して、で、エストニアに行くっていうことでエストニアに行って、それからずっとエストニアに10年以上住んでましたね。うん、そうですね。ね。で、エストニア国立男性合唱団の団員として歌ったり、あと一時期はエストニアのフィルハーモニー室内合唱団でも歌っていったんですが、若くしてがんにかかってしまって、2018年の8月に43歳の若さうん。で亡くなりました。で、2人とも西村さんとはいろいろとこう縁があるので、彼がどういう人だったかって知ってる人あまり多くないと思うんでね、ちょっとその辺を聞いてみたいと思いますけど、彩そう香ちゃんはちなみですね。にエストニアでは結構会ってました？いや、結構合ってるっていうか、なんかだから、エストニアに住んでる日本人自体少ないんですようーね。ん。だから私がそのエストニアに来た2013年うんうん。は、多分、大使館にこの在留届みたいなの出すんですけど、はいはいはい。その時にエストニア全体に住んでる日本人がまだ75とか、なんかそれくらいああ、の少ない人数だったかうんら、うんうん。なんか基本的にその日本人で集まるみたいな、なんかところに行くと必ずやっぱりお会いするみたいな、なるほど。うん、感じかな。見た目がね、でも、特徴的だからすぐ分かるもんね、西村さんね。そうかもしれないですね。うん、でも、やっぱりなんか一応先輩、先輩ですね。音楽うん。学校の音楽アカデミーのはいはい。先輩ですし、なんか一番最初にエストニアに来た時に、銀行カードをやっぱり銀行口座を開設うんうん。しないとやっぱりいろいろ不便なので、はいはい。なんかそういうのの手続きとか全部西村さんがへあのえ。一緒にそう、そんなに面倒見のいいところがあったんだ。そうそう、多分私の第一印象は、うん。なんか面倒見のいい人だなみたいな。そうなんだ。すごいね。全然そういうとこ僕は見たことないのでね。本当に。僕は私、うん。どうかなでもなんか実は、いつ最初に会ったかっていうのはちょっとわからない。ああ、日本にいた頃にあったことはもしかしたらないかもしれない。いや、あるのかな、チェンバーとかで歌ったかな、一緒に。いたかな。いたかもしれない。2013年のジャパンチェンバーがコーラスワークショップで愛媛に行った時って彩香ちゃんいたっけ？いました、いましあ、た。じゃあ、あん時一緒にうん。歌ってるね。うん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 。そうだそうだ。そうなんですよ。僕はね、でも結構彼とは古くて、僕がね、うん。大学生の時に、なんか、なんかね、合唱関係の掲示板かなんかでつながって、なんかおお。楽譜のやり取りをするようになって、で、まだ西村はあの時まだ大学生で、僕も学生のグリークラブに入ってて、なんかうん。メール上で情報交換をしてて、あで、なんかずいぶんあ。変な人がいるなと思ってたんだけど、その後2004年にジャパンユース合唱団に誘われて行った時に初めて会って、うで、そのん。時からは、直接いろんな交流があって、ジャパンユースでうん。結構西村さんの曲をね、結構たくさん歌いましたね。初めて歌ったのはアベマリアっていう曲で、うん。めちゃくちゃ綺麗な8声のアカペラの曲なんだけど、変拍子が難しすぎて、みんなめちゃくちゃ苦労してて、うん、リハーサル中になんかソプラノの人がなんかブチ切れるとかっていう事件もあったの、なんでこんな難しいんだとか言って。でもね、めちゃくちゃいい曲でした、それは。多分あのうん。曲が、そのエストニアの作曲コンクールに入賞したのがきっかけでエストニアに行ったんじゃないかなと
思います。でその後もなんか100人一首の100首全部使った合唱曲とか、なんか民謡の編曲とかを歌ったりして、あとはもううちに泊めたこともあるし、あと西村さんのその松山のなんか別宅みたいなのがあって、実家のが持ってるなんか古い家みたいなところに泊めさせてもらったこともあったりして、まあなんか腐れみたいな感じですね。本当に彼の変なところもたくさん知ってますけれども、本当に人間的にはすごい変わった変な人なんだけど、書く曲はいい曲を書くっていう、なんかね、もったいない人でした。そうですね。なんか、まあ思えばというか、まあ3人の、私とたくさんと西村さんの共通点を考えると、例えば、ワールドユースクワイアとか。ああ、そうだね。みんなワールドユースに行ってますね。確かに。西村さんが一番先に行ってるかな。2000年か2001年ぐらいに行って、で、その後僕行って、で僕と入れ替わりで彩香ちゃんが行ってる、ね。確かにみんなワールドユースを経験して、で、みんな一回こう、外に出て留学してとかってのもあるし、確かにそうね。西村さんと、まあ、会ったことがない人はどんな人かっていうのは今の話で全くわからないと思いますがちょっとまだわからないですよね。なかなか。なんかアニメとかも好きだったし、一回テレビに出たことあったね、なんか NHK のファーストジャパニーズっていうやつ。あ、そうなんだ。そう、NHK のなんか関口宏さんの息子さんの番組に、なんかエストニアで初めてのなんかプロ合唱団員みたいな紹介のされ方で特集されたことがあって、1時間番組だったかな。なんかその時に自分の曲をエストニア国立男性の人に歌ってもらって自分が指揮するみたいなのもその番組でやってたね。結構あれでエストニアって合唱盛んなんだっていうのを知った人結構あれで多いんじゃないかなって気がしますね。ああ、なるほどね。まあやっぱりエストニアにいるそういう日本人ってやっぱり今は増えて、なんかその IT 先進国みたいなので結構増えてきてるけど、やっぱりその7年前とかその10年前とかは日本人がやっぱり少なかったから、やっぱりこう何か目的を持った人じゃないとエストニアとかやっぱり来ないから、そういう意味ではこうエストニアにいる人が何をやってるかみたいなのはみんななんか興味があるところだったかもしれないですね。なんかこれ全然違った話になりますけど、エストニアに行った人、留学して行った人ってずっとエストニアにいるイメージあるけど、彩香ちゃんもそうだし、彩香ちゃんの旦那さんのトモさんもそうだし、あと倉橋さんっていうね、歌手指揮者の方もずっとエストニアにいるし、なんかエストニアにちょっといて日本帰ってきましたっていう人にあんまり会ったことはない。でも、どうだろう、なんかそうやって考えると、エストニアに行って、エストニアに残ってる人っていうのは、やっぱりエストニア語を勉強してる人かもしれない。なんか、ちょっといて帰るみたいな、留学生とか、たくさん、最近増えてるけど、やっぱり長く住むにはやっぱりね、その国の言葉を勉強しないとなかなか。なるほど。じゃあ、やっぱりその喋れて、現地の人とエストニア語でコミュニケーションできる人が長く残って住んでるって感じですね。っていうかやっぱり現地の言葉ができないと何をやるにしても難しくて、なんか例えばこういうなんかその日本とエストニアのプロジェクトとかもなんか今だからまだなんか頑張ってできるけど、これがやっぱり5年前とかで日本から来たばっかりでエストニア語が全然できないとかだったら、やっぱりちょっと難しいですよね。なるほどね。なるほど。じゃあそういったところで、第1回の西村ラジオっていうのものこれ。西村ラジオではないんだな、これはな。なんかタイトルつけた方がいいかもしれない。そうですね。指揮者が2人で喋ってるので、指揮者ラジオにでもしておきましょうか。これで終了にします。あとまたなんかいろんなトピックがあれば、こういった短い動画をリリースしていきたいと思いますので、楽しみにしておいてください。配信しましょう。はい。では、これで第1回終わりにします。ありがとうございました。ありがとうございました。